お、マット来た。来たねー。目ん玉飛び出てるマット。ミーティングにいたのが、はいはいはい、ああ4人か。おま、おまおじみえだけは分かってる。慣れた。いいじゃん。まあ結構直近3、4秒以内ぐらい。あれ、あ、これ2したいっすよね。あ、サバサバしてるよ。サバサバしてる。おまおじが、リアクターのあの、なんていう、横のはしごの下。原産に白が打てそうかな。スプラッシュゾーンに最後原産がいるのを、ね、数秒見てるから、多分無理。直近だったら無理だと思います。はい。で、サントスは左です。左だと。うん。うん、サントスさんはね、焚き火ら辺で私も見ました。もしかしたら一回スプラッシュゾーン入ってこれてるかもしれん。最初にね、スプラッシュにサントスさんいたんだけど、俺がミーティング方面、保管方面からスプラッシュに行くときに、サントスさんが多分出てって、ミーティングの方行ってるかな。保管方面左しか分かんないね。いや、僕水とかにいましたよね。そう。水を汲んでる、ゲンさんと一緒に水汲んでるサントスさんを置いて、ガミがミーティング行って、うん、宿舎終わって、今ボタン回りぐるぐるです、ずっと。それがサントスさんいないってことですね。来てない、僕目線は。私目線もカフェにはサントスさん来てない。サントスさん水汲まずに多分先にスプラッシュに行った感じ。何秒以内にいましたか、伊豆さん、確証出せます。ありがとう。まあ、おまじさんの方で冷たい気はするな。左側の人全員できなくていいんじゃないよ、この人。石鹸一生キッチン。あ、でも、キッチンにね、俺一回入って、釣りしてる梅犬さんを見てるから。うん、ありがとう。大丈夫。白くレンジを全員教えてほしいな。弁当も絶対無理、梅犬。あ、そうかそうか、弁当。あ、一応ね、いやもう3匹釣って2面焼いてる時間あるから、全然、多分弁当は否定できないけど。いや、キッチンにいるのは確か。だけ。左の方が、メイヤさん、ガミさん、ゲンさんもやんね。はい。あ、左にいるのってか、白を取れる人教えてほしい。その辺りが多分白を取れるんじゃない、右切りは無理っすよ。だから、メイヤ、ガミ、ゲン。で、ネロちゃんから俺に白が出る。あ、俺は白出ない。あ、まあ、おまおじさんの方が無理だと思う。そう。メイヤ、ガミ、ゲン。工藤さん、伊豆からネロちゃんは、うん、まあ一応通信に来てたからどうなんやろ。3秒内やったらほぼ無理なんじゃないかな。リアクターの扉が閉まってるんであれば俺できないじゃない。そう、閉まってなったら無理。開いてるよ。あ、じゃあ、まあ、じゃあ俺はできると思います。はい、開いてるっていうか俺が入ってるから。俺が細かく話すと、おまおじを階段下に置いてリアクターの温度上げやって戻ったら階段下で死んでたから、俺が入った後にすぐ死んでる。まあでも弁当無理なんじゃないですか。アルマはなんで、シェリフ弁当は余裕でいけるかね。逆に温度、おいです。はい、うん、僕シェリフでアッパー通信アッパー展望の方を直しに行こうとしてるって感じの動きで、でもマオルさんは鉱山から出てったのも見てるから、まあ
直近なのは本当だと思う。下からのキルだと思うんだよな、オマージのキルって。オマージってね、リアクターがな、コメサブが鳴った瞬間一瞬上上がろうとして、なんでか知んないけど、はしご下で死んでたから。オマージはどこに残してきて、高田さんが女の助けやりに行ったんですか？いや、だからリアクターのとこの階段の下だよ。で、戻ってもまた同じとこで死んでた。そう。それ、なんで原子炉の弁当は否定できないんですか？いや、原子炉の弁当は無理だよ。ああ、そうですか。じゃあ、梅剣がの弁当は余裕でできるじゃん。いや、僕の否定じゃなくて、ネロちゃんの否定ができるから。ネロちゃんの否定できるから、申し訳ない。メガミ、イズ、ネロ。ネロ、ゲン。ゲン。梅駆動くらい。あ、あと高田さんセルフか。あ、ゲンさん白取れてるんですか？あ、ゲンさん白取れてるよ。おまおじさんの方はってことね。まあ、俺の目線はサントスさんも無理だけど、今、新手の右側のキルだから。おじさんがキッチンで。うん、さんは俺はスプラッシュゾーンから出るときにサントスさんがスプラッシュゾーンに入ってくのを見送って、宿舎上の砂やって終わりなんですよ。あ、だから、まあ、じゃあ、梅剣さんにいいの。宿舎上の砂。うん。ベントがあるとか。ほぼ下からだ。おまおじの死んでる位置マジ意味不明なんだよな。アゲアゲタスクやってるとかじゃなかった？あ、じゃない。なんかね、おまおじは動きがよくわかんなくて変なとこで死んでる。アルマの最終位置どこなんだっけ？展望、あ、どこだっけな。展望ドアが閉まってるのは見えてるから、ダイヤの上ぐらいかな。アッパー通信、アッパー通信みたいな感じで動いてんだっけ？あ、違う、展望の方直しに行ってる。ああ。アッパー通信、アッパー。ネロちゃん合わへんか。ちゃん、俺はね、鉱山から出てく人を見てるんだけど、うん、それ多分それが誰か分かんない、うん、あれ、ネロちゃん後半さ、俺を見に来た後どこまで行けてんの？左の配線しに行こうと思って終わってる。あ、そんなとこにいるんか。あ、そうだよ、下閉まってたでしょ。左がアイスの、あ、はい、ネロちゃんってなんでリアクターの扉が閉まってたら白？それは弁当ってこと？弁当行けないから、僕死んで。そういうことだよ。まあまあ、しゃあない。頼む。駆動丸を潰してくれ、頼む。なんか釣るとこ見当つけとかないと危なそうかなと思ってます。とりあえずおまおじさんの方が梅高工藤、うん、うん、おまおじはあれだわ、はしごクール中に死んでるな。だからなんか一回降りてすぐ上がろうとして、なんかわかんないけど上がらなるほど、だんなかったから神様を直しに行こうと思って戻ろうとしたら死んだみたいな感じ。死んだって感じだね、うん、で俺が温度上げやって戻ったら死んでたから、まあ5秒とか、まあ、ロラするなら梅駆動かなとは思うけど、うん、割と納得です。もう一つの方詰めるサントスさん。そうね、左、え、高田さんは脇で見たんですか、サントスさん。通信からジップで下るサントス見てるから絶対左。でサントスは少しずつだと思いますよ。その後私とガミさんと伊豆さんで保管庫にいる段階でサントスさんは溝組んでいて、うん、私はカフェテリアの水をあの入れる方を入れにあった中には、もうサントスさん来てない。最終死に思ってるのが、なんかスプラッシュゾーンで誰か見たんでしたっけ？あ、スプラッシュゾーン。クド。その後に俺が見てて、だからスプラッシュゾーンからミーティングの方に行くサントスさんを見てる。それが何秒ぐらい前ですか？まあ、でも5秒ぐらい前だよね。はい。だから直近で、直近か。で、スプラッシュにいるゲンさんと4秒ぐらい見合って終わりだからっていう話。クド、うん、さんはどこなんですか、最終？俺、宿舎上の砂やってました。ああ、そうそう、ごめんなさい。ミーティングファミさんがぐるぐるやってて、ミーティングサントスさん来てないんですよね。はい。それはメイヤさん氏に違和感ではない？いや、全然あるんじゃない？わかんない。ミーティングで右側に行くのを見てるから、俺もスプラッシュの出入り口ぐらいで、ぐらいだから。右側に行くのが5秒前ぐらいってこと？そう、スプラッシュからね。スプラッシュからか。そうです、スプラッシュから。あ、うん、じゃあ全然ミーティングじゃないか。まあ、でもミーティングの方を、上、カフェだったら上に行くじゃないですか。スプラッシュ出て。まあ多分サントさんそもそもそっちから来てますもんね。うん、保管庫の方から来てるから。うん、え、ちょっと待って、急やらずにスプラッシュに先に行ってるんですよね、サントさん。あ、急じゃない、水やらずに。ああ、そうなんだ。そう、カフェには少なくとも行ってないです。そっちのキル俺無理そうじゃないかな。あ、俺は無理だと思う。そうだよね、無理だと思う。か工藤さんが両キル一応関われそうなんじゃない。いやでもあと、まあ、無理だと思うな。あっ、そうなると俺視点、ネロちゃん両キル無理や。俺視点も。オーロラしますか。うん、多分もう駆動目残ってても
次のターン強いし、多分梅工藤さんの馬おじ切る容疑ですよね、うん、そう梅健さんは、え、サントさん切るの俺目上げんのラインに見えるけどな、じゃあ5秒ってそんな時間ないと思うんだよ、サントスさんに俺目線。え、あ、梅健さんから釣れた、うん、釣られる予定やったちょっとボタンを押します。入れちゃおうよ。ああ、ほい、ほい、まあ、ゲンさんとさ、工藤さんってさ、そもそもスプラッシュで合ってます？俺は合ってないっす、ゲンさんには合ってないっす。ゲンさんはカフェの方から来たの？イエス。それスプラッシュゾーンから出て、そのまま直で宿舎上の砂やりに行ってるんで、こうピョってやるとちょっと不思議な感じはしました。ミコさんと私が合わないこと自体は変ではないと。あ、それは変ではない。はい。どこの時系列がずれてそうっすか？いや、だから多分、工藤さんと俺が対抗になるぐらいじゃない？あるとしたら。まあ、時間の話なんで、ちょっと感覚がまとわってくるから、そうね。どうかな、ね、俺も5秒は、正直、まあ、はっきりわからんけど、5秒ぐらい前だと思うよぐらいです。うん、長い、もうちょっと長いってこと？俺目線だともうちょっと長くなるはず。ん？違うか。いや、長いと、長い、短くはなんないと思うよ。名やってさ、サントスすれ違ってからどこまで行けて何したの？スプラッシュの、筋トレタスクのところにいるゲンさんを見ながら、うん、俺はフリスビーを投げるタスクが終わってもゲンさんがそこにいるっていうぐらい。じゃあ、だから5秒ぐらいだと思うんだよな。ミーティング、ミーティング左上ぐらい。いや、ミーティングの神って白くならんって思う？届かない。いや、届かないじゃなくて、ミーティングに待機してて切ってる場合は、直近キルだからさ、サントスのキルって、うん、要はガミだった場合って直近のキルの形にならないじゃん。だってもうちょっと前に切って俺がレポートでガミも容疑者って形になるだろうけど、サントスがミーティングにちょっとでも待つ時間があるなら、ガミさんがボタンから離れないと。あ、それわかる。だって、うん、そうそう、サントスが一瞬でも待つ時間があれば、その直近キルに、超直近キルにならないから。確かに。そう、ミーティングにいる神ってどうやって、直近キルなんでしたっけ？めちゃくちゃ直近よ、うん、サントスは。あのボタンと同時だから。そうね、うん、そうそうそう、だからサントスが待機するってどう？これもしかしたらなんですけど、ごめんなさいね、わかんないけど、キッチンで俺梅健さんは序盤に見てるんですよ。だからもしかしたら梅健さんがキッチンから出てきてて、梅健さんってさっき僕はサントスさんの Q には関われないよねって主張していたから、梅健さんがもしかしたらサントスさんを切ってる可能性も。ああ、うん、普通に梅工藤さんで、うん、その主張をしていたから。確かに原名まで釣れば終わるんじゃないの？まあ、イズンデロのライン追わないんであれば、いや、高田さんセルフも一応あるから。その場合は追ってない。工藤梅でローラーしてるから。あ、追わないよね。工藤梅で呼び出してもよかったんじゃない？シェリフで。いいんじゃない？高田ちゃん。高田さん待ってよ、高田さん。あ、ナイス。俺は終わりか。気持ちいい、このゲーム。すよすぎるね、シェリフだったり。気持ちいい。これでまず、じゃあ高田さん。AR 原価？そうですね。です。気持ちいい。大正解。ああ、これ、おかみさんが残っちゃってるの。ああ、今、直近なのか。ああ、直近だから。ああ、そういうことか。ああ、じゃあ、すみません、これ、僕が、あれですかね。抜けたら、一応、はい。じゃあ、GG。GG、最高。素晴らしいね。ああ、強。あれはようシェリフ乗っ取りに行ったな。うん。まあ、やるしかなかったか。朝に見られてると思ったんだよ、右で。何を？
見てなかった。ああ、そういうことね。そうで、いや俺見てなかったから。だからなって思って。はいはいはい。いやでもそんぐらいのタイミングで切るじゃないと俺の視点はね、ほんと成立しないから。俺が多分リアクター入った瞬間くらいに切られてるから。アッパーでも見られてると思ったな。見られてなかった。これは多いなぁ。なんか漢字っぽいやつ見た気がするなと思ったけど、おまおじかと思ってさ。漢字の人、高田さんじゃないわんじゃん。違う。漢字の人って高田さん。じゃあ高田さん置いてったから。ああ、そうそう。うん、ああ。